は釣りが趣味の藤岡翔太さん32歳。普段の活躍の場もこの大海原です。藤岡さんがやっているのはスキムボード。沖で波を待つのではなく、砂浜から走って波に乗るのがサーフィンとの違いです。こっちが向かっていくパワーと向こうから来るパワーとマッチした時に想像できないぐらいすごいパワーが生まれるので、そこが魅力だなと思います。藤岡さんが本場アメリカの大会で日本人初優勝を果たしたんです。スキムボードは板がコンパクトなため、スケボーのような技を繰り出すことも可能です。さらに藤岡さんの持ち味が大きい波をきれいに乗る、波をしっかり乗るっていうところは意識しています。こんな国内最大クラスの波も鮮やかに乗りこなします。今日本人の男性として初めてアメリカのツアー戦に参加しているんですけど、少しでも多くの人にスキムボードっていう名前をまず知ってもらえるきっかけになればいいなと思ってます。乗り方次第で向かい風も追い風に。